休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。通告6番、磯清彦君。4番、磯清彦君。4番議員の磯清彦でございます。議長のお許しが出ましたので、壇上より私の一般質問をさせていただきます。私の一般質問は大きく2つでございます。県名1、農業振興について、西伊豆町では山間部のわさび栽培は堅調なものの、米や野菜、切り花、果物などの生産については、肥料、農薬、燃料費、光熱費などの生産資材の高騰や販売価格の低迷により、一段と厳しい営農環境となっています。耕作意欲の低下により、耕作放棄地が増加し、衛生環境や景観の悪化を招く要因にもなっています。今後、西伊豆町で農業を生業として持続していくためには、栽培作物の転換や営農スタイルの見直しなど、新たな方向性を模索していく必要があります。そこで、以下の点について伺います。1、農業振興について、町では令和8年度の農業振興策として、どのような方針や新たな取り組みを検討しているか。2、耕作放棄地について、耕作放棄地の解消や有効活用を進めるために、今後、どのような支援策を講じる考えか。3、町助成について、肥料、燃料、資材価格の高騰に対応するため、町独自の助成を行う考えはあるか。県名2、鳥獣被害の軽減策について、全国的に鳥獣による農作物被害が発生しており、西伊豆町においても、イノシシ、ニホンジカ、アナグマ、ハクビシンなどによる被害が多く見られます。市では、西伊豆町鳥獣被害防止計画を策定し、駆除などの対策に努めていますが、依然として被害は続いており、農業者の耕作意欲の低下や離農、さらには耕作放棄地の拡大を招く要因となっています。鳥獣被害の防止、軽減は、西伊豆町の農業振興にとって極めて重要な課題であり、持続可能な農業の確立に向けた取り組みが求められます。そこで、以下の点について伺います。1、現状について、鳥獣被害の現在の状況を町はどのように把握しているか。2、被害防止について、農家や地域が主体となった被害防止活動を支援するために、今後、町はどのような体制や補助制度を整える考えか。3、捕獲後の処理、利用活用について、鳥獣捕獲後の処理、利活用、ジビエなどについて、どのように取り組むか方針を伺います。以上、私の壇上での一般質問を終わります。町長。それでは磯議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の農業振興についての1、農業振興について、町では令和8年度の農業振興策としてどのような方針や新たな取り組みを検討しているのかというご質問ですが、農業を生業とするには農地を集約することが必須でありますので、まず地域計画に基づいた農地の適正管理を行いたいと思います。また観光事業との連携やふるさと納税の返礼にもできるような高単価作物への特化した担い手の方へ支援、また町の気候や土壌に適合した作物の栽培なども検討したいと思っております。
次に、括弧2の耕作放棄地について、耕作放棄地の解消や有効活用を進めるために、今後どのような支援を講じるのかというご質問でございますが、耕作放棄地は獣害の温床にもなりますので、まずは所有者の方に適切な管理をお願いしたいところでございます。また、短期的な解消ではなく、使っていただかないと意味がございませんし、耕作放棄地が解消されれば、収納していただける方がいるとも限りません。農地を借りる、または購入していただいて、耕作放棄地を解消してくれるのであれば、支援をするための制度などを検討してもよろしいかとは考えております。括弧3の町の助成について、肥料、燃料、資材価格の高騰に対応するために、町独自の助成を行う考えはあるのかというご質問でございます。農業者の方だけに特化した形では、町独自の助成を行う考えはございません。広く町民の方にサンセットコインでの物価高騰対策を行ってまいりたいと思います。次に、大きな2点目の鳥獣被害の軽減策についての括弧1、現状について、鳥獣被害の現在の状況を町はどのように把握しているのかというご質問でございます。住民の方からの電話連絡などによる通報や、有害鳥獣等被害防止対策事業補助金の申請により把握をしております。次に、括弧2の被害防止について、農地や地域が主体となった被害防止活動を支援するために、今後、町はどのような体制や補助制度を整える考えかというご質問です。まずは、人間と動物との生活するエリアを分けるために、農村整備や里山整備を行いたいと思います。その上で、猟友会員を増やすなど、有害鳥獣捕獲の担い手を確保に注力することや、従来の囲い罠設置のほか、猟友会の見回りの負担を軽減するために、ICT 技術の活用を検討しているところでございます。次に、括弧3の捕獲後の処理、利用活用について、鳥獣捕獲後の処理、利活用にどのように取り組むか方針を伺うというご質問です。今までの町の取り組みがそうこうして、ここ数年、狩りの免許を取得する若い方が増えていると耳にします。町内に食肉加工場が1軒ありますので、そこを起点として生産量を上げるとともに、販路を開拓し、町内外の飲食店でジビエを使ったメニューの提供や、レシピの開発、商品の販売が可能になるよう支援してまいりたいと思います。以上、壇上での答弁を終わります。磯清彦君。それでは通告に従って、再質問をさせていただきます。私は2007年に35歳で西津町に戻ってまいりまして、親元で柿栽培の農家として就農しました。でこの時はまだ皆さん元気で、米ですとかわさび田でのわさび栽培、畑わさ、アロエ、花麦、ビニールハウスで金魚草ですが、切り花の再開、まだまだお年寄りの方も多かったんですけれども、盛んに行われていました。でそれから2009年リーマンショックですとか、2011年に東日本大震災、2014年には消費税の 5% から 8% アップなど、社会情勢によって農業経営、かなり荒波に揉まれてきました。でもそれでもなんとか農業経営の方をやってこれたんですけども、2020年ですね、コロナが始まって、2022年のウクライナ侵攻の方の影響が非常に厳しくて、ここから肥料価格の方が高騰しまして、円安によって燃料価格の方高騰してまいりました。でこの時は町の方で緊急の支援策ということで、農業資材の方に補助を出していただけるということで、これは大変ありがたかったんですけれども、これは1年限りで終わってしまいまして、その後も肥料価格の高騰ですとかコストアップ
っていうのがずっと続いている状態で、非常に西伊町の零細の農家の農家経営にとっては非常に厳しい運営状況となっています。で、私は切り花生産をやっておりまして、西伊町特産の金魚草の栽培をしているんですけれども、これを高単価な作物の方にやっぱり切り替えていかないといけないのかなということを考えております。で、町の方でマンゴー栽培ですとか新しい取り組みが始まってきているんですけども、マンゴー栽培収益化できるのに5年ぐらいかかるということで、その間がやっぱり何かサポートがないとちょっと厳しいのかなというところがあります。で、このような新たな取り組みについて町の方で何か補助をして、補助制度を作るとか、そういった考えはないでしょうか。町長。はい、マンゴー栽培につきましては、私も承知しておりますし、栽培されている方がですね、今年できたものをお持ちいただいて、今こういったものに取り組んでいるというご意見も聞かせていただきました。西伊豆町内でできる高単価とか、この地に適したものについては、マンゴーのみならず、最近は河津町さんの方でも取り組み始められているようですけども、アボカドなどですね、いろんなものが、今までの要は品種とは違うものですね、この温暖な地形を生かしてできるかというふうに思いますんで、そういったものがですね、どんどん増えるとか、またそういったものに取り組みたいという方が出てくるのであれば、今後支援というものはですね、考える必要があるのかなというふうには思いますが、まだちょっとなかなか実態が見えづらいというか、まだやられている耕作面積もそんなに多くないというような状況なので、今後規模拡大であるとかっていう時にですね、やはりこれは支援が必要だろうということであるならば、それは考える必要があるんだろうというふうには思います。磯清彦君。今後規模を拡大する場合などがあれば、支援の策も検討いただけるかなというところで、少し安心したところであります。で、もう一点が私は親元の収納で負担なく農業経営を始められたんですが、これ新規の就農者となると、例えば土地の手当であるですとか、西伊豆町ではまとまった農地がないもので、農業を小面積で始めるとなると大体2、30R ぐらいでハウスを建てて施設園芸という形でないとなかなか厳しいかと思うんですけれども、この施設園芸の整備をするのにやっぱり数千万単位で費用がかかってきます。で、これがやっぱり新規就農者の新規就農にあたってのネックとなってくるかと思うんですけれども、こういうところにも町の方でサポートなんかあると新規就農者の方は入ってきやすいのかなと思うんですが、その点についてはいかがでしょうか。町長。はい、新規就農の支援については、県の補助金なども確かあったというふうに思って、年額いくらかっていうのが多分あると思います。で、その手続きにつきましては、役場の農林水産係がいろいろお手伝いをさせていただいて、そういったものがスムーズにいくようなことについてはもうすでに行っておりますが、今、磯さんが言われたように、そうは言っても、物を建てるにそもそも資機材も高くなっているし、その費用が捻出できるのかというお話もあるかというふうに思いますんで、多分ですね、国や県にもそういった補助事業があろうかと思います。ただそれだけではやっぱりなかなか補助が少なくて厳しいということであれば、町の方から上乗せをするということは今後検討するに値はするんだろうというふうには思いますが、まずそういった方がですね、出てきていただいて、本当に何がしたいのか、でそして採算性が合うのか、でこれは計画的に行われるのかって分からない状態で、何でもかんでも町が支援しますっていうことは当然できませんので、やはりそういった計画が分かればですね、町の方としても取り組む必要があるんだろうというふうには考えます。磯清彦君。
はい、確かにおっしゃる通りですね、計画がなければどういった支援をしていけばいいかということもちょっと分かりにくいかと思います。で県のは、県ですとか国の補助事業もあるんですけれども、大体が地域計画内でないと使えないというものが多くて、こういったところもなかなかネックになってくるのかなと考えております。続きまして耕作放棄地について、お伺いします。例えば先ほど所有者が管理をするのが原則という話があったんですけれども、これ例えば補助金を少し出すとか、出して草を買ってもらうとかっていうお考えはないでしょうか。町長。はい、草が刈っていないと本当に病害虫の温床にもなりますんで、町がやりたい、町がやらなければいけない状況なのかなというふうには思いますが、かといって町が手を出しますと、放置しておけば町がやるんだというふうに思われても、これまた困るわけですね。ですので、極力所有者にやっていただきたい。ただ、負担が、かかっているということも承知はしておりますので、確かあれは農業経営振興会の会長が磯さんがやられていたときに乗って草刈り機ができるのがあればですね、刈る側にも負担がないんだろうということで町の方で予算をつけさせていただいて、最終的には農業経営振興会の方ではそちらはできないということだったんで、今シルバーさんの方にそれを貸与して、シルバーさんがそれを使って、ある意味今までの草刈り機よりは簡単に多分草が刈れる状況になったのかなというふうに思います。ですので草を刈る側もですね、負担が少なくなるんで、多分労働時間が減ってるはずなんですよ。ですから、草刈りの委託をする方の負担も多分減ってるんではなかろうかというふうに思っておりますので、直接その草を刈るために所有者に補助をするわけではなくて、その担い手に今町を補助をさせていただいておりますんで、その辺でご理解をいただければというふうには思います。磯清彦君。はい、そうですね、確かにその通りで、草を刈るだけでは農業振興にはつながってこないのかなというところかなと思います。で、真に農業振興につなげるということであれば、工作するためにその放棄地を耕作するために草を刈るっていうことが必要になってくるのかなと思います。で、西伊豆町の方ではやっぱりまとまった農地が少ないので、小規模で始めるとなると2、30あるぐらいで施設園業っていう形で、もっと大規模に例えば農業法人さんを呼び込むとかとなりますと、やっぱり農地の集約が必要になってくるのかなと思います。で、今中区の方と宇久の方と地域計画の方を設定されているんですけれども、これがなかなか役場の職員さんだけではなかなか難しいというか時間がかかる作業かなと考えております。で、農業委員会の業務筆記の方で、農業委員会の業務として農地等の利用の最適化ですとか集約ということも業務に挙げられております。農業委員会ですとか農業の推進員さんですとか力を借りて農地を集約していくっていうことを今年やられていってはどうかと思うんですが、いかがでしょうか。町長。今なんて言うんでしょう、農地の集約については町としてもやりたいと思いますし、地域計画についてもいろいろ町の方もお手伝いをさせていただいてやっているところでございますが、最終的には補助整備については農業者で農地所有者が本当にやりたいのかやりたくないのかっていうことがない限りは多分国県の補助は得られないはずなんですね。町が旗を振ったとしても。ですので、逆に磯さんが今おっしゃったように農業委員会であるとか、そういった方たちがまず意見をまとめてもらって、今後西伊豆町の農業としてはこうしたいんだと、でこう集約するんだ、でこういう補助整備をしたいんだっていうものを出していただければ、町としてはそれについて積極的にサポートをさせていただくっていうのが本筋のルートなんではなかろうかというふうに思いますので、ぜひ町からするとそちらのお力を
十分に発揮をしていただいて、町に力をですね、逆に貸していただければ助かるなというふうには思います。磯清彦君。はい、私も農業委員をしておりまして、町の農業振興をもう積極的に進めていきたいと思いますので、これまた農業委員会の方でちょっと話をして協力してもらえないか、またの集約の方を推進に協力してもらえないか、ちょっと話をしていきたいと思います。続きまして町の佳子さんの町の女性について、お伺いしたいと思います。先ほどのお話ですと、町の女性、町の方で単独の女性は考えていないということであったんですけれども、やっぱり今現在の農家の経営状態というのは、非常に厳しい状況となっております。で、これ、女性があれば助かるんですけれども、なければ小さい零細のところは耕作意欲が失われて、耕作放棄地の拡大につながっていくという可能性があるかと思うんですけれども、再度ちょっとお考えをお伺いできないでしょうか。町長。はい、以前出たのは多分令和4年の12月の補正かなんかで国の方からお金が参りまして、農業生産資材高騰対策支援金という形があったのかなというふうに思います。で、それを多分、町をバイパスしたのか、県なんかの支援があって足りてないところに町が補助をしたのか分かりませんけれども、そういった国の方策があってやったんではなかろうかというふうには思いますんで、その当時も町が単独でやったっていうことではないんだろうというふうには思います。ただ今回高市総理になられて、相当ですね責任ある積極財政ということで、日本の経済を立て直すということでおっしゃっておられてですね、多分この農業支援などに関しても、今回の21兆円と言われる補正予算の中に組み込まれている可能性もありますので、町としてはそういったものを捉えてですね、農業者ばかりではなく、多分漁業とかいろんなところにも行くんだろうというふうに思いますけれども、皆さんのところのお手元にですね、なるべく早くお届けできるようなことについては、町としてもアンテナを高くして、寄り添っていければなというふうには思っております。磯清彦君。はい、私も政権が変わりまして、農水大臣が小泉さんから鈴木さんに変わったということで、もうちょっと非常に安心しているとか期待をしているんですけれども、もしそういった国の女性なんかありましたら、ぜひ農業者の方に振り向けてもらえるように活用をしていただければと思います。続きまして、大きな2番の方の鳥獣被害の軽減について、お伺いします。町の方で通報で歯科医の死の状況を把握しているということだったんですけれども、田子の方では去年は出てなかったんですけれども、今年の夏ぐらいからイノシシが結構出るようになってきました。で、臼巣の方でもイノシシが増えたという話を聞くんですけれども、件数的にはどのような件数になっているのかお教えいただければと思います。産業振興課長。はい、住民の方の方から、通報をいただいていて、すみません、今回、件数何件というのは、ちょっとこちらで今年度の分は把握をしていない状況となってはございます。ただ、その都度、町の職員で、あと、鳥獣被害対策の実施体として任命している、猟友会の方で、現場を、確認に赴いているところでございます。で、確かに今年度は宇臼地区、田子地区の方からの、電話で連絡をいただくことの件数は、肌感覚的ではございますが、増えているということは認識しているところでございます。以上です。磯清彦君。ですね、やっぱりイノシシの数、だいぶ増えているかと思います。で、被害の方も出ているかと思うんですけれども、家庭菜園をされている方なんかも、
いると思いまして、正確な被害というのはまだ出てこないのかなと思います。で、鳥獣の被害の防止をするには、まず柵で囲うということが有効だと言われております。で、この柵で囲う補助金の申請が少ないというお話を、件数が少ないという話を伺うんですけれども、何かこれ、原因とか分かればお願いします。産業振興課長。はい、西伊豆町有害鳥獣と、被害防止対策事業費補助金の申請件数と補助額のことをまず申し上げさせていただきます。令和6年度は13件、76万3400円で、令和7年度、まだ年度途中なんですけれども、10月末現在は14件、73万1200円となっております。で、年間15万円限度で事業費の3分の2の補助をしている事業というふうになっておるんですけれども、認定農業者の方であれば、年間30万円限度で補助を行うことはできるということにはなっております。で、昨年度に広報誌の PR であるとか予算の増額を行ったところではございますけれども、結果として申請数に伸びがなかったということでした。要因として考えられることとしては、議員がおっしゃっていただいた通り、家庭菜園の延長で農業をやられている方が多いということも考えられます。収益を上げているわけではないということがあって、残り3分の1の自分で払う費用が工面できないとか、高齢による柵の設置作業ができないということが考えられるかと推測しております。で、ただ PR が不足しているということは申請件数の少なさに影響しているということは否めない部分ではございますので、引き続き広報誌であるとか町のホームページの方の定期的な掲載というのは検討をしたいというふうに思っております。以上となります。磯清彦君。そうですね、なかなかこの補助金の方が調べるのが分かりにくいというか、なかなかたどり着かないので、町のホームページの分かりやすいところにちょっと一文でも補助金があります、お問い合わせ振興課、産業振興課までとか、なんか出てるといいのかなと思います。それではで、先ほど猟友会のお話も出ていたんですけども、私も夏にイノシシが出ましたビニールハウスに穴を開けたりですとか、金魚草を植えた苗を踏み荒らしたりとか、ちょっと被害が出てまして、でいつも大田郷の猟友会の方に、罠の設置ですとかをお願いしてたんですけれども、だいぶこの方も高齢となりまして、ちょっと大変だということで、自分で、罠猟の免許を取ろうかなと思って、おります。で、来年2月に試験があるということで、12月の1日から試験の申し込みが始まったということで、早速ちょっと申し込みをしてきたんですけども、この試験の費用が新規で5200円で、また筆記と実技とありまして、実技の事前講習を受けるのに1万円かかるということで、結構費用かかるなという印象がありました。で、グスの財産区の方では、狩猟免許の取得や更新に補助が出ているということなんですけれども、これは町として狩猟の免許取得者を増やしたいということであれば、補助を出したらどうかと思うんですけれども、それについてはいかがでしょうか。町長。これはですね、なかなか難しい問題でございまして、仮に磯さんのおっしゃっているように、そうだな、高いな、出そうかなっていうふうに言うと、今度川内さんが猟友会には出すのに私のところに言った質問には出さないのかっていう話になるわけですね。なので川内さんにもいろんな多岐にわたりますんでお出しすることはできませんということでお断りをさせていただいておりますんで、ぜひそこはですね、お汲み取りいただきたいと思います。ただ、狩猟というか、取ったものに対する、支援は確か今年か
去年か条例改正かなんかして金額を上げているというふうに思いますんで、今までに比べれば猟友会さんのところのですね、ご負担の軽減というのは金銭的にはできているのかなというふうに思っておりますんで、そこの値上げ分でなんとかうまく帳尻を合わせていただければありがたいなというふうに思います。磯清彦君。はい、そうですね、ちょっと高いなと思うんですけども、我慢して、やっていきたいと思います。で、猟友会の方の高齢化の話が出まして、で、捕獲の方が大変な苦労をされているということで、条例の改正で1時間あたり3000円とアップするということで、出動の手当の上げていただいたということもあるんですけれども、捕獲の報奨金を鹿が7000円で、イノシシは5000円で、ハクビシン、アナグマが2000円で、今なってるんですけれども、これをちょっと上げてくれないかっていうような話も出てるんですけれども、その点についてはいかがでしょうか。町長。はい、これにつきましても、何年前だったかちょっと忘れましたが、猟友会の方が町長室に来られまして、なかなかこれでは厳しいと、上げてくれないかということで、数年前に私は上げた記憶がありますんで、なので、ちょっとそこはまた調べていただければ分かるかというふうに思います。なので、一応できることはしておりますし、大変だということも伺っております。でいろいろ昨今のテレビで熊のですね、報道が流れていて、その1時間いくらとか1頭売ってどうこうっていうのは、見合わないというような話も出ておりますので、ある意味その辺については猟友会さんが今どのように捉えておられるのかということをですね、町としても把握をしてみたいとは思いますし、また、磯議員も狩猟の免許をお取り、もしくは罠の免許をお取りになって猟友会に入ってですね、現状を伺って、こちらに訴えていただければありがたいなというふうには思います。磯清彦君。そうですね、私も罠の免許を取りましたら、狩猟罠の方ですね、罠の免許を取りましたら、猟友会の方を加にしまして、猟友会の現状がどうなっているのかっていうのをまた把握して、町の方に声を届けていきたいなと考えます。次に猟友会の高齢化で、若い人の罠の免許の取得が課題となっているということで、例えば若い人が罠の免許を取りまして、これをじゃあ実際に動物を捕獲して止め刺しをして解体するとなると、ちょっとやっぱり残酷なところもありまして、結構抵抗が出るのかなと考えます。で、この後処理の方をする施設、先ほど食肉加工場があるという話があったんですけれども、これをじゃあ若い方にとってそこにどんどん持っていけばいいのか、どうなのか、そこをもうちょっと教えていただければと思います。産業振興課長。はい、若い方がもしその免許を取った後のサポートということで先に説明をさせていただいてよろしいでしょうか。はい、技術的にその止め刺し解体というののサポートっていうのは町が直接はできないというか、町の職員でその免許を持っていて実際にできるものというのはいないものですから、町が直接サポートするということはできないということをご承知おき願った上で、猟友会に所属していただいて、その猟友会の先輩の方から教えていただくというのがより実践的ではないかというふうにこちらでは判断をしているところでございます。で、食肉加工の方の、話という形になりますけれども、こちら、そちらの、加工場1件ございますので、そちらの稼働状況であるとか、ジビエの生産量を上げたいということも、こちらでありますので、そちらの方の支援を検討ということで合わせて考えているところというのが回答となります。以上です。磯清彦君。
食肉の解体場に持ち込むとなると、これは買い取りとなるんでしょうか、それとも処分する費用がかかるという形になるでしょうか、ちょっと教えていただけますでしょうか。産業振興課長。その件に関しましては、こちらで調べさせていただいての改めてのご回答ということでよろしいでしょうか。すいませんが、よろしくお願いします。磯清彦君。はい、それではまた後ほど教えていただければと思います。西伊豆町の農業に対する取り組みの方で、まず耕作者を増やす、で耕作放棄地を解消していくということと、また鳥獣害を減らして、離農者を減らすということが重要な課題となってくるかと思います。これらのことをまた町の方でサポートしていただき、西伊豆町でなら農業で食っていけると、西伊豆町で農業をやれば安心して営農ができるという体制を築いてもらえれば、その新規就農者ですとか農業の活性化につながってくるのかなと考えております。でこれは私も全力で取り組んでまいりたいと考えております。結びに日々農作業の方に汗を流されている方々、また有害鳥獣の捕獲にご協力いただいている方々で、また私の今回の調査にご協力いただいた皆さんに感謝を申し上げまして、私の一般質問を終了したいと思います。休憩を解いて再開します。先ほどの4番、磯議員の質問に対して回答がございますので、発言を許します。産業振興課長。先ほど磯議員の方からいただいた食肉加工業者への買い取りの件ですけれども、1頭あたり2000円という回答を確認いたしましたのでご報告いたします。以上となります。